こんにちは皆様、私は関西です。欧州国立大学の1年生の学生です。私が生まれた私の町についてお話ししたいと思います。快適な視聴。私の町、地球上のすべての人々はふるさとを持っています。その意味だけが誰にとても特別です。ある人にとってはこれは彼が生まれた場所であり、別の人にとっては彼が住んでいる家であり、そして私にとってこれは私の国であり、素晴らしく美しい国です。幼い頃からふるさとの世話をするように言われました。お母さんは私たちの自然の豊かさ、つまり野原、森、湖、川の美しさを理解するように教えてくれました。きれいな空気とふるさとの果てしない広がりを大切に。私の生まれたところはジャララバードです。ジャララバードはキルギスタンの南に位置する都市であり、ジャララバード地域の行政の中心地であり、キルギスタンで3番目に大きな都市です。今客にとってジャララバードはさまざまな個性や治療の道路が豊富にある場所です。ジャララバード地域はチャトカール天山村やきの支流にあるサリチェレク生物圏保護区で有名です。トクトグリ貯水池はキルギスタンだけでなく中アジア全体で最大の貯水池です。トクトグリ貯水池のほとりにある休憩所はジャララバード地域の住民や月のまで非常に人気があります。夏にはここの水は暖くて心地よいです。泳ぐのが好きな人にとっては本当の祝福です。漁師もここで幸せを見つくるでしょう。マス、コイ、パイクパチ、コイなどの魚の種がチョイス地で見つかります。私はあなたに私のふるさとを紹介しました。私は自分の国が大好きです。すべての人は祖国を愛する必要があります。見てくれてありがとうございます。